んかね、世間様の声を聞いてるとやっぱりモーリス・サンクの人気がないみたいじゃないですか。しかしですよ、見てくださいよ、この2歳リーディングサイヤー、はい、相変わらずモーリスは1位、エピフェネイアが2位で、ドゥラメンティが3位、ディープ4位、5位絆みたいなね、こういうランキングになっているにもかかわらず、なぜかモーリス・サンクは人気がない。でもね、ロベルト系じゃないですか、しょうがないじゃないですか。そうですね、使って良くなるタイプですよね、はい、そう、僕はね、東海帝王の次にグラスワンダーが好きなんですよ。だからモーリス・サンクを断固応援すると、そういう話、わかりますか。グラスワンダーは何、モーリスのチチチチ、そう、チチチチなんですよね。なるほど、スクリーンヒーロー、グラスワンダーからスクリーンヒーロー、モーリスという、うんうん、そういうこうね、父系が繋がっているわけですよ。2歳リーディングがこれで4位まで上昇しました。そんなに上がったんだ。うん。今、ディープインパクト、ドゥラメンテ、絆、モーリスっていう順番になっています。はい。キャロットのね、ストゥーティーっていうのは、母、父、ゼンノログロイ。まあ、引き続き、モーリス3区が勝ってくれることで、まあ、今の低評価を覆してほしいなということでね、僕、モーリス大好きだったんで。モーリス×母、母父全のロブロイ、こうね、この間新馬勝ちした、はい、昨日話しましたね、この組み合わせ、そう、ね、そう、これで気になったんですよ、うん、母の父である全のロブロイは三大系の中でも少し固めでしたが、それを分かって柔らかいモーリスを配合したんですが、本場も硬いですみたいな。モーリスの母父がカーネギーで、カーネギーとアグネスタキオンは相性がいいんですよっていう話をして、それで母父アグネスタキオンのモーリス3区に出資してみたくなったなという理由、それ覚えてる、うん、覚えてねえな全然。そのカーネギーの血統表っていうのを見ると、この赤いところラルーンという馬、牝馬のクロスがあるの分かりますか、はい、赤くなってるよね、はい、カーネギーにはラルーンの 4×4 という牝馬クロスがございます、はいで、ラルーンっていうのはこうネバーベンド、ボールドリーズン、この2頭の大種母馬を生んだ偉大なる母なんですけど、はい、ネバーベンド系とかあるじゃん、ネバーベンドのクロスさ、すごいスピード上がるじゃん、ね、スピード上がるじゃない大事さやってんだろで、その牝馬クロスっていうのはなんか俺もよく分かんないけど、なんか染色体の数が違うので種母馬のクロスより特別な意味を持つんだそうです。へー、効果が強いというか、どれぐらい特別かは知りません。牝馬はなかなかクロスしてこない、ね、そうそう、牝馬少ないからね、もともと海外にもカーネギーに似た血統構成をしている種母馬がいるんですよ、はいはい、うん、ウィッパーというね、ウィッパーというフランスのモーリス・ド・ゲスト賞、いや、ジャック・ル・マロア賞を勝った馬なんですけど、これウィッパーのこの血統表、はい、ここウィッパーのお母さん、ミストゥ・リアリティ、ミストゥ・リアリティ、マイストゥ・リアリティ、わかんないです。このお母さんのお父さん、まあ、ウィッパーの母父がサドラーズウェルズ、はい、このお母さんはラルーンの牝馬クロス持ってます、 4×4 を、はい、で先週の新馬戦でシルクのテオリスというモーリス3区がデビューして、はい、で一番人気で4着だったんですけど、で、このテオリスの血統っていうのが、はい、父モーリスで母父ウィッパーなんですよ、はい、わかる、ラルーンがいっぱい入るってこと、そういうこと、そういうこと、モーリスからも、そうそう、モーリスのね、ウィッパーからも、そう、モーリスの母父がカーネギーですから、カーネギーとウィッパーが掛け合わされることになるじゃないですか、うん、はい、そうするとラルーンの多重クロスが発生するのは分かりますね、カンネツさんがさっき言った通りね、はい、さらにサドラーズウェルズの 4×4 にもなる、これはなんかもうね、ものすごい効果がありそうじゃないですか、もうラルーン、ラルーン、ラルーン、ラルーンみたいな、偉大なるラルーンがすげえいるっていう、すごくない、すごいのか、すごいよこれ、いや、すごいんじゃないですか、そう、もうなんかすごい、ほんとすごい効果がありそうじゃないですか。で、このテリオスというのは生産が英進牧場、英進牧場、はい、なんですけど、わざわざこれセレクトセールでノーザンファームが買ってるんですよ。へえ、ノーザンファーム生産でモーリス・サンクなんてめちゃいたにもかかわらず、わざわざセレクトセールでノーザンファームがこの馬を買ってシルクで募集してる、この足が曲がったボバなのにノーザンファームがわざわざセレクトセールで買ったという理由が、これがね、ラルーンの多重クロス&サドラーズウェルズの 4×4 という配合への期待からだったというのではないでしょうかという話ですよ。だこういうことをこう見ていくと、余計にこうなんか血統というのはさ、面白いじゃないですか。いいですよ、母父ディープのモーリス、いいですよね、だからファルコンステークスもそれで勝ちましたね、うん、おー、なるほどなるほど、じゃあファルコンステークスをちょっと見に行きましょうか。それを勝ったルークズネスト、母父ディープ、そう、モーリス、
アーチディープ。なんと新山記念でピクシーナイトの2着だった。そう、やっと喋った金橋さん。はい、新山記念2着でした。こんな答え書いてあって。でモーリスのワンツーだったんだよね、あの時はね。そうです、そうです。はい。モーリス3区が今年のシルクの、募集バリストに7頭いるんですよ。母父の成績、去年の6月、まあ、産区がデビューしてから今年の7月4日までの先々週までのモーリス産区のデータになります。全部で77勝をしているという感じですね。新馬17勝、未勝利46勝で、ですね、63頭が勝ち上がっているという成績なんですが、母父で分けてみるとディープインパクト、キングカメハメハ、スペシャルウィークみたいな感じで分かれていますね。ディープインパクトの成績が非常にいいっていうか数が多いのか。金亀、スペシャルウィーク、全のロブロイと続いて、で僕が去年ちょっと注目すると言っていたシンボリクリスエスだったりアグネスタキオンだったりっていうのはあんまり良くないですね。タキオン良くないな。ハハチディープのモーリス3区はなかなかいいっていう傾向がしっかりと出ているかと思います。負傷率 43.5% ですからね、ディープ。母父金亀ディープスペシャルウィークが良くて、あと、アグネスタキオンはやっぱダメでしたね。シンボリクリスですとかも。あんまり良くないっていう傾向が出ていました。とにかく2着と3着がですね、どっさりあるので、切れ味負けしてるんでしょうね。そういう種牡馬であるっていうことが、まず特徴として挙げられると思います。なので、これは、モーリスの、お父さんのスクリーンヒーローの3区の、イメージ。特に距離が、短いタイプ多いですけどね、やっぱり 1600m とかの走るモーリス3区って多いですけど、マイルだと本当にこう1着より2着の方が多いんで切れ味負けする、イメージはスクリーンヒーローっていうのを、まあ、なんか大前提として見ていくといいのかなというふうに思います。これ一番の注目株だと思うんですよね。ジャックドール4連勝中のモーリス3区で白富士ステークスっていうリステッドのレースで勝ってましたけど、この馬はモーリスでアンブライドルズソングなんですよね。コントレールと同じアンブライドルズソングで、アンブライドルズソングなんだと思って調べてみたらこの馬しかいないんですよ、ハーチアンブライドルズソングって。なのでちょっと傾向わかんないんですけど、この馬が活躍するとまた増えてくるのかなっていうふうにも思いますので、ちょっと今後注目してみてもいいかもしれないですね。とにかく強いですね、この馬は。ラーグルフですね。これは3歳馬、母父がファルブラブなんですけど、母父ファルブラブのモーリス3区なんだけど、母父がファルブラブだ と、フェアリーキングとサドラーズウェルズ の、まあ、4×3 の全兄弟クロスっていうのができるんですよね。これがいいのかなとか思いつつちょっと調べてみたところ、シルクのユリシスブルーっていう馬がいて、シゲロピンクルビーなんですけど、サドラーズウェルズのクロスなんですね。 4×3 の、まあ、そのサドラーズウェルズのクロスっていうのができるので、まあ、なのでやっぱりサドラーズウェルズのクロスができるモーリス3区っていうのは強い馬ができる確率はもしかしたら高いのかなっていうふうに思ったりね。今日でモーリスのお父ちゃんがスクリーンヒーローだってようやく身につきそうな、身につきそう、次聞かれたらあスクヒでしょって言えそうな気がする。これね、すげえまたコメントよくそれで金谷さん一口やってんねってまた言われるやつ。モーリスのお父さんは、モーリスのお父さん、ディープインパクト、スクヒだろ。